Hey guys, welcome back to my channel, Miss Toxic here. 皆さんこんにちは、エミです。今日もご覧いただいてありがとうございます。あのね、薄い、濃いめの、強めの私が好きっていう方、今日はちょっとごめんなさい。終始薄いです。と言いますのもですね、もうこれはもうね、1年以上前からずーっとリクエストされ続けまして、やっと満を持して、今回撮影させていただくことになりました。皆さん本当に大変長らくお待たせいたしました。本日の動画はですね、スキンケア動画でございまーす。やります、もうやっとやります。で、まあスキンケア動画って大体皆さんのクレンジングからねお見せすると思うんですけど、この間ね数えたんです、工程を。そしたらクレンジングだけで6、7工程あったんですよ。で、今日ご紹介するスキンケア、まあ保湿の部分なんですけど、主にそれはね、数えたらね8工程あったんですね。なのでクレンジングと一緒にやったらもうマジでもう超対策になっちゃうんでね、もう超絶長くなるん で、この間朝日さんにちょっともう果てしなく長くなりそうなんですけど、どうしたらいいですかって聞いたら、クレンジング動画とスキンケア動画で分けたらって言われたんですよ。なるほどなってことで、なんで皆さん申し訳ないです、今日はですね、そのだから洗顔とかクレンジング洗顔はやりません。全部こうその顔をきれいにした後のその保湿のステップですね、8ステップあるんですけど、そちらを皆さんに、今日の動画でご紹介したいと思います。なのでクレンジング動画はまた後日ですね、しっかり皆さんにお届けしますんでね、クレンジング見たかったわっていう方はですね、ちょっと申し訳ないですけど、ぜひねそちらのクレンジング動画が上がるまでちょっとねお待ちいただければと思います。で、私の肌のタイプはですね、乾燥肌です。もう1年を通してもずっと乾燥しております。はい。なので私特に季節によってスキンケアを変えるっていうタイプの人間ではありません。もうずっと毎日同じことやっております。はい。もうね、夏でも冬でも同じだけの保湿をします。なのでね、オイリー肌の人はねちょっとね、私のこのスキンケア動画ちょっと参考にならないかもしれなくて申し訳ないんですけども、乾燥肌の方はねぜひぜひご覧いただいて、ちょっとね少しでも参考にしていただければと思います。私今年齢が32歳なんですけれども、ね2年前ちょうど30歳の時に品川に漢方の専門店があるんですよ。で、そこに肌年齢を測定する機械があって、で、私生まれて初めてその肌年齢を測ってみたんですけども、なんと肌年齢が18歳だったんです。マジこれ本当持ってないから、本当証人いるからね。そう、これ故障してんのかなと思ってちょっとお店の方に言ったんですけど、まあ、異常なしと。で、これだけその実年齢とその差がある方は初めてですって言われました。もうびっくりしたんですけどね。まあ今肌年齢は何歳かわからないですけど、まあうまくいってれば単純計算でプラス2歳で20歳の肌なんかなと思います。ちょっとわかんないですけどね、機会があったらまたちょっとねしっかりと測ってみたいと思うんですけども、まあそういうこともあってスキンケアに関しての質問、どういったスキンケアされてますかとかね、肌をきれいに保つために何か心がけてることありますかとかね、なんかまあ本当にねたくさんいろいろ皆さんからねご質問いただくんですけども、今日はですね、そんな皆さんの疑問にやっと、お答えさせていただきたいと思います。本当に長い間、待っていてくださった方、お待ちいただいて本当にありがとうございました。ちえさんとのコラボ動画でちえさんに私保湿の鬼って言われてましたけど、まあ鬼のように保湿をします、本当に。はい。なので今日も、もう本当にもうひたすら保湿する動画なんで、もういいだろうっていうぐらいね、保湿しますけども、興味のある方はぜひ最後までご覧になってってください。では、どうぞ。はい、それでは早速スキンケアに入っていきたいと思います。まずはですね、化粧水なんですけども、まあ、化粧水の前にブースターとしてこうプレ化粧水として、入れていくのがこちらの、無印のですね導入化粧液です。これちょっと前までは導入液っていう名前だったんですけど、なんか知らぬ間に名前が変わっておりました。ただ成分とか全く変わってないみたいです。はい。で、こちらを手のひらに取って、ちょっと両手で温めて顔になじませていきます。化粧水に限らず、まあ、全てにおいて言えるんですけども、まあ、顔だけじゃなくてこういった顎のねここちょっと乾燥するところとか、あとはまあ首までですね下ろしてあげると
いいかと思います。はい、続いては化粧水です。私が溺愛してる化粧水は皆さんこちらでございます。はい、ハトムギ化粧水でございます。これはね、もうここに行き着くまでね、まあいろいろなジャーニーがありまして、昔はね、高いものイコールいいみたいなすごい安易な考えがあったんですよ。で、その時はシャネルのイドラっていうのを使ってたんですけど、で、その後にキールズの美白ラインの化粧水に変わって、で、それからあと無印の化粧水で敏感肌用高保湿タイプっていうのを使ってたんですね。で、なんでそのシャネルから無印に行ったかっていうと、一度だけそのプロのメイクさんのメイクアップ講座を受ける機会があって、で、その時にですね、そのメイクさんが無印のそちらの、化粧水を使っていたんですね、モデルさんに。で、その方が言うには、やっぱり結論として、高価な化粧水をちびちびね使うよりは、安くても高保湿のものをもうバシャバシャ浴びるようにね入れ込んだ方がいいと。もうね、納得でした。私もうその帰り道にその無印の化粧水を買って、で、まあ、それからずっと使ってたんです。で、まあすごく気に入ってたんですけども、こんなね、ハトムギとの出会いは、私のお友達でアトピー肌の子がいるんですけど、その子のお家に泊まりに行った時に、これがあったんですね。アトピー肌の子でも安心して使える化粧水っていうのがすごいなと思ったんですね。もうだから肌にダメージのあるものだけを入れてるんだろうなと思ってね、あ、これは安心できると思って。まあ、私はね、アトピー肌ではないんですけど、すごく敏感肌なんです。乾燥肌で敏感肌なので、あ、ちょっとこれは、まあね、ネット上でもすごい有名ですし、ちょっと買ってみようと思ってね、試すことにしたんですね。そしたら、まあね、コスパが、まあその、無印もね、安いんですよ。1200円ぐらいだったかな。すごく安いんです。だけど、こちらはね、なんと、650円です。ドンキとかだと多分もっと安い。ね、500円ぐらいで買えるんですけど、もうなんか無印の半分以下ですよ。ね、もうびっくりするコスパなんですけれど、そのやっぱり安いだけじゃない。本当に使ってみてわかるのが、保湿力がすごいです。そしてね、やっぱり私みたいな敏感肌でも本当に安心して使える成分だけ入ってますのでね。無香料、無着色、低刺激性。ね。ということなんで、これはもうずっと愛用してます。もう今の時点でこれ以外を使う予定はちょっとないっていうぐらい愛用しております。で、こう、ハトムギのですね、この蓋の部分を取ってですね、こちらこれ無印なんですけど、このポンプ、要するにこう、コットンをこう、上からこう押すことで、こう下からこう化粧水が出てくるっていう仕組みなんですけど、ものすごい便利なんです。これはね、こう装着させてるんですよね。はい。で、ということは、コットンを使うんですけれども、使っていくコットンは、こちらでございます。ドン！シルコット、ウルールコットンスポンジ仕立て。ね。もう、言わずと知れたシルコットですけれど、もうこれ以外使えないです。私で本当にね、溺愛しております。まあ、このコットンの特徴は本当にスポンジ生地のような感触で、これ2枚にね分けることができるんです。なのでこれを使ってコットンパックをしていきます。はい。で、これ1枚取ってですね、私はこのように人差し指と小指で挟みまして、4、5ポンプかな、結構たっぷりめに、これ今4ポンプ使ったんですけど、4、5ポンプぐらい使っていきます。そしてまず目の下からこう頬全体ですね、優しくパッティングをしていきます。あんまりバシバシ叩かないようにね、ちょっとこう優しく軽いタッチで、軽やかなタッチでパッティングしていきます。特に回数とかは決めてないんですけど、この間なんか数えたら200回ぐらいやってましたね。まあ自分でね、あ、顔全体に行き届いたなって感じるぐらいのところで止めていいと思います。終わったらこれを2枚に分けます。で、分けてまずですね、この目の下、ほっぺたに、これね、カーブがついてるね、この目のカーブに合わせてこのように貼ります。で、どんどん場所を移動していくんですけど、だいたい3分から5分ずつ、置いていきます。いわゆるコットンパックですね。まあ、5分以上やっちゃうとね、逆に乾燥してしまうので、まあ3分から5分ぐらいでちょうどいいかと思います。今日は5分置こうと思います。はい、5分経過しました。そうしましたら次はおでこに移っていこうと思います。これ取って、
おでこです。はい、これでまた5分置きます。はい、5分経過しました。そしたら次は顎と鼻の周りに置いていきます。これね。またこのカーブのところを今度この唇に合わせます。こうね。はい。そしてこれをこのように鼻の周りに乗せます。口でね、呼吸できるように口を、開けておきます。はい、この状態であと5分待ちます。はい、パック終わりました。そしたらですね、これを剥がして、これまだね化粧水残ってるので、私はね、このさっきも言いましたけど、乾燥が気になるこの顎の部分だったりだとか、あとね首の保湿も重要なので、ここもしっかり塗ります。これで化粧水はおしまいです。はい、で次はフェイスマスクに移っていきたいと思います。私の愛用してるフェイスマスク、皆さんもご存知ですね。はい、ルルルンでございます。なんかもう最近全国のルルルンが我が家に集まってきているというね。はい、あ、これは先日戸田ちゃんにもらった栃木限定のとちおとめの香り、とちおとめ果実水が入っているすごい贅沢なフェイスマスクなんですけども、昨日はね、めぐちゃんに会ったんです。そう、めぐちゃんとちえさんとちょっと遊んだんですけど、その時にめぐちゃんがこれをプレゼントしてくれたんですけども、2018秋限定、これはご当地ではないのかな、なんかシーズンの限定のやつなんですかね。またあなたに会いたくてって書いてますけどもね。はい、なんとかいろはもみじ派エキスとかが入っているそうです。はい、もみじのエキスどんなもんなんだろうと思いまして、今日はですね、せっかくこちらいただいたんで、こちらを使っていこうと思います。めぐちゃんありがとう、 Thank you honey。 早速使わせてもらいます。まあこれ普通に貼るだけですわ誰やねんっていうね。はい、この状態で10分ぐらい待ちます。ルルンがいいところは、従来のマスクに比べて無駄にこう穴が開いてないっていうか、なんか従来の他のマスクって多分目の周りとかこんぐらい穴開いてると思うんですけど、ルルンはそれがないんですよ。唇の周りも無駄に開いてないんですよね。ギリギリのとこまで保湿してくれるっていうのがルルンのいいとこかなと思います。はい、ちょっと妖怪みたいになってますけど、これちょっと10分ぐらい置きます。10分経ったので、これ剥がしていこうと思います。はい、で自由だ。こうまだもう全然もったいないぐらい水分あるんで、まあこれでね、またちょっとこうパッティングしたりだとか、あとはまたこの乾燥の気になる顎周りだったりとか、輪郭の部分、あと首ですね。もう首の乾燥気になるとき、私2つに折ってこうやって首にパックしちゃいます。こうやって全然顔やった後に首さらにパックできるぐらい全然化粧水残ってるので、はい、こうやってやりますね。はい、そうしましたらセラムを塗っていくんですけれども、私が愛用しているセラムはこちらです。ファーストエイドビューティーのウルトラリペアハイドレーティングセラムです。私ここのね、洗顔料が本当に大好きで、ハワイの購入品動画でもご紹介したんですけれど、まあ、そちらはね、クレンジング動画で詳しくまた紹介するんですが、ファーストエイドビューティーは主に敏感肌用に作られているんですね。なので敏感肌の私は本当に溺愛してるブランドなんですけども、そちらのね、セラムです。で、まあセラムといってもちょっとジェルっぽいんですよね。ちょっとこういったちょっとジェリーな形状なんですけども、だからすごくね、塗りやすいんですよ、顔に。こちらをですね、顔全体に塗っていきます。はい、セラム終わりました。そうしましたら次はクリームなんですけども、こちらもね、ちょっとね、クリームってもちょっとジェル状のクリームなんですけども、同じくファーストエイドビューティーの、ココナッツウォータークリーム。こちらを、使っていきます。これココナッツウォーターが入ってるんですけど、もう本当にいい匂いで、私そこまで別にココナッツファンではないんですけど、これに関してはね、なんだろう、ココナッツでもさ、なんか臭いのあるじゃないですか。これはね、いい方、いい匂いの方のココナッツです。はい。こちらを、また顔全体に、塗っていきます。
しましたら、今いろいろこう顔全体に塗りたくったものをクリームで蓋をしてまいります。はい、何を使うかというとこちらでございます。ヒルドイドフォルテクリームです。皆さんご存知ですか？まあ、あのヒルドイドはね皆さんご存知だと思うんですけども、まあ、日本はね処方箋がないとヒルドイドっていうのはね、まあ入手することはできないですが、タイではですね普通に薬局でヒルドイドが売ってるんだそうです。はい。で、こちらは、フォルテっていう名前がついてるんですけど、こちらですね、通常のヒルドイドに含まれている成分の 1.5 倍のですね、成分が含まれている。ちょっとこう、濃度が濃い、バージョンになっていまして、こちらですね、以前もご紹介した、某エアラインクルーの優子先輩にですね、タイに行かれた時にちょっとこちら買ってきていただきまして、本当に優子先輩に本当にね、いつもお世話になってるんですけども、まあ見た目はねヒルドイドとほとんど変わらないんですけど、そうな、ちょっとだけか気持ち硬いかもしれないですけど、まあ使った感じはやっぱりフォルテの方が保湿力がより高いかなっていう気はしますね。こちらを、顔全体に塗っていきます。もうね、こんだけね、塗りたくったからね、いろいろね、もうスーッと伸びますわ。はい、塗り終わりました。そうしましたら、次はですね、アイクリームを塗っていきます。アイクリームはこちらを使っていきます。キールズの、クリーミーアイトリートメント with アボカドです。もうね、これまあアボカドでできてるんですけど、見てください、この色が見える、ものすごい緑なのね。もうまさにアボカドの色なんですけども、アイクリームの塗り方なんですけども、なるべくね、こう薬指1本で塗っていくといいと思います。あんまりやっぱり力を入れてしまうと、こう目の周りすごくね皮膚が薄い部分なので、ちょっと気をつけなきゃいけない部分なんでね。テクスチャーまあこってりしてる感じなので、このままだとなかなか伸びないので、このように反対側の手の甲にちょっと塗って温めて、薬指で塗っていくんですが、シワっていうのは目頭から目尻にかけてこうね刻まれていくので、その逆をいきます。はい、なのでこう目尻側から点でね置いていきます。はい、決してこう伸ばさないように、本当にこう優しく細かい点でのせていきます。はい、で目頭のとこに来たらそのままこめかみの方まで持っていきます。こういうことですね。まあ最終的にこめかみに持っていくのは老廃物を流すためなんですけども、こちらも同じようにやっていきます。そうしましたですね、この同じアイクリームを取って今度ほうれい線の部分にも、塗っていきます。これも同じように薬指でのせていきます。このアイクリームはねキムタイが激推ししていて、彼女もすごい乾燥肌なんですって。そうなので、まあ彼女がねおすすめしてるものは、まあ、大体いつも試してみるんですけど、これはね本当にやっぱり塗るのと塗らないのとでは翌朝起きた時の目元の印象ですとか、やっぱ張り全く変わってくるのでね、目元の乾燥、小じわが気になる方はぜひね使ってみてください。で最後にリップケアとしてこちらの、ワセリンリップセラピー with ローズ&アーモンドオイルを、使っていきます。これもまたゆうこ先輩にイギリスで買ってきてもらったんですけど、日本でも普通にこの缶のタイプはね、ドンキで売ってましたこの間。はい、でなんか普通にプラザとか薬局とかで売ってるこんなちっちゃいジャーに入ってるやつとね中身全く一緒です。なのであれを使っていただいても全く一緒なので、はい、問題ないんですけども、まあこういったものすごくピンクでちょっとピンクに色づくのかな、うん、ローズとねアーモンドオイルが入ってるのですごく保湿効果が高いで、やっぱり一日中ね唇をつけてるとね唇も疲れますしね、
乾燥をするのでしっかりと、保湿してあげます。はい、では、長い時間お付き合いいただきまして皆さんありがとうございました。私のスキンケアこんな感じでございますが、工程が多かったと思うんですよ。これ毎日やってんのって思うじゃないですか。毎日はやらない、さすがに。なんでしょうね、やっぱこう家帰ってきて、あ、もう何もやりたくないなっていうぐらい疲れてる日あるじゃないですか。そういう時はさすがにこの全工程してやってらんないんで、そういう時はですね、私もうマジで何にもやりたくない時はこの導入化粧液とこのハトムギ、あのどんなに疲れててもあのコットンパックは絶対するんですよね。そうで、ここまでは一緒なんですよ。でここまでやって、それから今日はこのセラムとこのクリームとあとヒルドイドとアイクリームととかってやったけれども、それも全部めんどくせえってなったら私はもうこれだけです。はい、これハトムギ保湿ジェル、スキンコンディショニングジェル、ジェル状美容液と書いてますね。はい。で、見た目はね、このココナッツウォータークリームとそっくりなんですよ。そっくりじゃない？まあまあ入ってるものは違いますけれど、なのでもうちょっと今日とにかくもう激疲れてて何もしたくない、だけど保湿はしっかりして寝たいっていう時は、本当にもう化粧水終わったらこのハトムギの保湿ジェルをして、寝ます。なので帰ってきてまだスキンケアできる元気が余ってるなっていう時は、今日ご紹介した8ステップやりますね。今日ご紹介したものはもう本当に日本でね、もう今すぐ買いに行けるものも、たくさんあったのでね、皆さんぜひぜひ日々のスキンケアに、取り入れていただければと思います。ぜひね、今日ご紹介した商品、使ってみました、こんな効果が現れました、こんな状態だった肌がここまで改善されましたとかっていうね報告があれば、ぜひぜひ皆さん、お声をお聞かせください。私がね紹介した商品を早速買ってみました、使ってみました、素晴らしかったですっていうね、お声本当にいろんなところでいただきます。そういった皆さんからのメッセージ本当に嬉しく思いますし、次のね動画を作る、糧となりますので、ぜひ皆さんからのそういったメッセージお待ちしております。それでは皆さん最後までご覧いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。 Thank you guys so much for watching. I hope you guys liked it and I'll see you in the next video. Bye.